対戦よろしくお願いします。今回も関東統一でやっていくんですけど、メンツがまたね入れ替わったり帰ってきたりしていますね。誰が活躍するのかわかんねえですが、ウィンディ君が再びということで、相も変わらずランドロスがいませんね。前回はランドロス対策のゲンガーがなんかこうバレてしまった感じだったので、今回はバレないといいな。はい、でパルシェン行きますか。まあ、ドクガちゃんが怖いですが、ドクガちゃんにはカビゴンぶつけますか。カイリュウ怖いなってなったらやっぱウィンディになるかなって考えたら、カビゴンウィンディの並びがね外せなくなってんだな。毒怖すぎ。でもちょっと待てよ、これお相手のパーティー火力足りてなくね。なあ、そんな感じするよな。いけんじゃねこれ。ただ例によって神は怖いか。いやー物理の方が怖くね。これでいきます。まあウィンディは困った時に投げとけば活躍してくれる印象があるのでね。というわけで天然ピクシーの恐ろしさ、たっぷり味合わせて差し上げよう。まあ、元トカゲ先発じゃねえかなと思ってるんですけど。自信のない。ほう。そんなこと言っちゃって。ではでは、コスモ。どうせ尻尾金でしょ。でもね、お相手のポケモンにやーべえ積み技覚えてるやつはいねえのよ。なんなら天然で効かねえからさ。好きにしておくれ。ドラゴンテールは効かないぜ。ただ海竜が万が一吠えるとか覚えてたら、あいつ覚えてるんですよ。なんで知らん。ゲフリに聞いて。で、この対面元トカゲ側やることねえんじゃねえか。ヘビにらみ覚えたっけ。いきなり悩んでおられるが、こちらとしては天然ピクシーでコスモを感じれば大体ゲームセットなんじゃねえかなっていう。ただマリルリはやばい。マリルリはマジでやばい。さあお相手のポケモン誰だ。マリルリだったらもうバトンした方がいいと思う。防御1段階でも積んでいればサンダーたちでなんとかできると思う。毒が来ましたね。確かにドクガのタイプ1火力ならピクシーをぶち抜けるでしょうよ。ですが私がその弱点を放置しているはずもなく、意外と耐性優秀な毒の出番でございますよ。可愛らしい外見とは裏腹に実はめんどくさいポケモン。きっとまあ数値が世代ごとにきつくなってきてる感じはしますがね。ですがコスモを1回積んだ状態であれば炎の舞でも突破不能、毒毒でも無理。めっぽう強いぜ。効かないね。せいぜい隠れてな。その間にこちらは宇宙を感じるぜ。お相手の火力の変動を見ながらゆっくり楽しんでいこうじゃないの。炎の舞切り替えてくる。ですが炎の前の追加効果特攻アップは適用されない。しかも発動してねえし。でも思ってるよりダメージ受けてるな。急所だったら突然死ぬ可能性もあるね。さあこのままアシストパワーで殴り抜けてもいいんだが、こういう殴り合いにおいてはめっぽう強いですね。なかなかそういう機会ないんですけど、今回は相性が良かった。特攻が上がった。しかし意味がない。ですがお相手はそれを知らない。まだ分かりませんからね、天然かどうか。マジックガードの可能性もあります。この次の火力でもってお相手はようやく特性を知ることになります。まあピクシー君の特性って全部強烈なんですよね。メロメロボディだっけ1個。それは大したことねえんだけど、メロメロボディごめんな。マジックガードっていう異常ダメージ無効特性と天然持ちなんで、そうこういった天然ピクシーに対しては状態異常で攻めるっていうのが一つの手ではあったんですけど、まあマジックガードは逆にそっちを無効にするんですよね。なので火炎玉ピクシーとかもいるんですけど、もうこれ降参あるでな。はい、乾いた笑いも生まれるってもんよ。
ではでは、お相手は悠長に得を上げておられるから、多分これピクシー積みましたな。今回のピクシーを採用している理由がまさしくそれでね。確かに現環境にピクシーはまるで刺さっておりませんとも。ですが、まあそれゆえにピクシーないがしろにしてるパーティーあるやろうなということで、見つけ次第出して刺す、ある意味パルシェンと似てる採用理由ですね。ではでは、足場で消えていただく。もう一回積んでもいいんですが、まあトークのテンポ的にね、ここは殴るテンポのような気がするから、もう行っちゃうぜ。突破不能の毒の要塞、突破不能よ。効かないね。こんな強い特性をもともと数値優秀なやつらが持ってるらしいっすよ。思ったより効かないのでコスも感じます。やっぱあれだね、瞑想じゃないから威力が全然上がらねえ。これ瞑想だったら物理は上がらないんですけど、特攻が上がるので、まあさっきの状態ですと火力が 3.5 倍出るのかな。すごいね、全然違うね。だけどピクシーに物理を放棄する余裕は具合。こういうの見てるとさ、アンコールとかが必要枠に感じてくるよな。ああ帰るよ、お前はダメだ、引っ込んでろお前はダメだ、お前はダメだ、お前は許さない。おお、ラストオーバーヒート、ある程度削ってからオーバーヒートで。つうかさ、お相手これピクシーの天然知らない説あるな、あるな、あるな。まあ最近ポケモンやった人ならピクシーが天然かどうかなんて知ったこっちゃないですわな。オバヒ連射した方が、そう、オバヒ連射デメリットないんで、逆にね。まあかといって正直月の光挟む回数増えただけで別に状況は変わってないですね。はい、ヘッド効かないね。なんかしたか、ひるんじゃったぜこの野郎。お相手の諦めない姿勢には感服いたしますが、無理なものは無理なのですよ。さあ絶望していただこう。油断はしない方がいいよな。ここでひるんだら回復しましょうって思ってたから。はい、積みです。一体このタイミングで交代、最後のポケモン次第では勝ち確ですね。腹たたくじゃん腹たたくじゃん。ほら油断しない方がいいってもんよなこれな。でもさ、腹叩く前提で考えるなら、ここあれか、月の光のタイミングを読まれたか。いや、そんなことせずにさっき出しとけばよかったんだよな。まあでもこちらは勝ち筋を完全に潰させてもらいますわよ。と思ったけど、これ腹太鼓はだから天然で無効なんだから、こんな行き急いだことしなくていいんだよなそうだよそうだよ、腹太鼓のこいつがやばすぎ、ああ、そういうこと、なるほど。そう、丸色いといて腹太鼓がやばいというね、先入観から、天然だって散々話してたのに、腹太鼓丸色いだけは貫通する体で喋ってた。最強だから。にしても、お前アンコール覚えてたのか。必要枠って言ったな。あれは嘘だ。ダメだ、ダメだ。でも、向こう的にはピクシーよりは早い可能性にかけてたか、という感じですね。ありがとうございました。対戦よろしくお願いします。はあ、オーガポンの岩がいますね。やっちまったな、あいつ無理困ったことにな、あいつはきちいな。どうしよう、先発パルシェンありかもしんねえけど、シビルドンとマッチングしたら死ぬんだな。シビルドンどっちだ、特殊だと思ってるけど、あいつ先発で出てくるの誰すかね、これ。わかりづれ。後ろにミロカルスとかいそうな気はするがね。サンダーから入っていいかもな。サンパルウィンディ行くか。いや、サンパルどこや、パル。ピクシーで積むこともまあ、いけそうだね。今回ピクシー回なんじゃね。よし、じゃあ、ピクシー行くか。なんか積みアタッカー多いしね。うん、それでいて、まあコスも一回積んじまえばどうにでもできそうな感じしますし、うん、よろしくお願いします。
なんか一回ピクシー通っちまうとさ、また行けるんじゃないかって感じがすごい出てくるのね。オガポンヌ出てきたな、めんどくせえやつこの野郎。岩飛んでくるじゃないの。だったらもうテラスサルからぶっ放しちまうが。岩になられると面倒なんですけどね。岩テラスオーガポンになったらあれだから、さすがにテラスタルを切るのはちょっと急ぎすぎだな。ボルトチェンジ、そーらよっと、軽やかに。これピクシークッションかもしんね。仕方ねえよ、そういう時もあるよ。そーらよっと、スタコンボ、そこそこの火力。コスモを感じる余裕はありますかね。月の光から入ります。ツタグンボー、お盆で回復し、で月の光で回復し、でコスモしてからバトンでどうですか。ギリ足りると思うんだけど。おいおいおい、天然ご存知じゃないっつうか、ピクシーもマイナーになったんだな。涙が出る。嘘だろ。もう天然といえばピクシーみたいなところあったと思うんだけどな。あとでもそうか、剣盾でも、あれ剣盾にお前いたっけ前は。あれいたよな、いたいたいた、あのミュースリー統一パー組んだから、そうミュー、ミュー2、ミュー3でやったからいるわ。でも確かに剣盾の時点でもやや空気だったか。なんか時代の流れって残酷ですね。さあお相手のその能力上昇何にも影響出ていないスタコンボですが、剣の舞の効果は無力化されている。ですがこれその上でやったってことは、あんこ、いやあんこはねえな、あんこあったら月の光の時点であんこするわな。さて月の光でござんすよ。ぶち抜こうとしている、怖いね。ですがこれ受けるの結構大変だぞ。もう一丁、まあコンボ、そうかコンボ急所あるか、急所に当たりやす、あのまあええねんけど、やっぱな、あのやられるたびに悲しい気持ちになるのはなんでだろう、刺さっているのにな。そう、まあ僕と一緒にポケモン動画、まあ、見て付き合ってくださってる方ならピクシーのコスモなんて当たり前じゃんってなるんですけど、これが時代の流れですよ。急所に当たったら終わりというプレッシャーはかなりやばいですね。あんまり悠長にコスモ積み続けててもダメということ。それでいてピクシーからバトンをつないで他のポケモンに変えた瞬間、天然の効果が切れて予想以上のダメージを受けることになるね。天然の効果もあのさあのさ、でもさこれ突破されたらやべえところではないんだよな。それを考えるともうちょっと殴っといた方がいいかもね、負け確になる前に。だから一旦月の光挟んでちょっとアシストパワーでこづいて回復を狙い出したぞ。まあコンボの方が威力出るんで、正直中途半端に回復狙ってくれた方が助かるわけですが、こちらの負け筋は急所ですね。まあこんだけ上から殴られてますからありえるんで、少しでも削っておきましょう。なんか切り替えてくれたので逆にワンチャンスが生まれていますね。向こう的にはこれなんか体力の復活を目論んでいますな。いい火力だ、押し勝てますよ。オーガポン潰したらテラスタルもなくなるし、ガンユリもいいところ、殴っておけばアンコもまあ怖くないし。いやーやめてくれ、もう急所当たりそうで嫌なのそれ。でもここさえ乗り越えたらもうあとは任意行動ですよ。スカーフサンダーがいる以上問題ありません。スタコンボ
まあ言うてツタコンボオンリーですから、言うてそこまで急所には当たらん。2段階以上上げてから急所率って劇的に変化する印象がありますね。月の光なので、この試合はもろたで、まあこれ以上欲張る理由はないでしょう。アシストパワー、なんか欲張るのか欲張らないのかの境界で、あ、言って遅かった言ってあかんかった、言って多かった、言って多かったっすね、すんませんまあいいよ、皆さん的にはこっちの方が面白いだろ。そう、ピクシーあれ残ってたら勝ち確でしたからね。はい、つまり2対2、情報アドバンテージこっち不利の状態で試合スタートだ。サンダー大切にな、そいつスカーフだから。さてウィンディちゃんの威嚇が空打ちの状態で場に出ることになる。ここでセグレイブ飛んできたらものすごくしんどいな。あいつ炎効かねえし、さあ何出てくる。ただセグレイブだった場合は10万ボルトでも困るわけですよ。オーガポンのステータス次第ではバレているのでね、こちらの持ち物がよ、即交代だ。つうかミロカロスに対してウィンディは絶対出しちゃいけない。勝ち気がやばい可能性がありますね。チュースネットー、うーん、今回は耐久振りじゃねえのよ。おっと、これは違う方じゃないの。ならテラスタルボルトチェンジだ。これでもしも勝ち気でーすってなったらもう笑うしかないっすね。超火力のボルトチェンジで圧をかけていきます。今回のサンダーは CS のスカーフなんですよ。それこそオーガポンを上から暴風で一撃でなぎ倒すようにしたかったんだよねー。そーら、よっと、凄まじい火力。でもな、熱湯飛んでくるだけでこれわりかし痛いんだよな。困ったちゃんだぜ。チュース、これで勝ち気出たら笑うぜ。あら、その手で来たか。しかもこれ10万でも落ちてねえんだなこいつ。うん、10万でも威力が20上がるだけなんで落ちてないっすね。さあ最後のポケモンを考えて技を打たなければならなくなってしまった。テラスタルもバレている。お相手のポケモンを見るとヌメルゴンだと負け確ですね。シビルドンもきついっすね。ですがセグレイブを考えたら暴風であれば勝ち筋は生まれる可能性があります。暴風だな。つうかやっぱあれじゃん、行って遅かったの致命傷ですねこれそう、あのピクシー急所の行って、やっぱ高校で悠長はあかんということですな。まあでもピクシーは悪くない、俺が悪いんですよ。ザリガニだったか。ですがお前タスキ持ってる臭いんだよな。10万とかは多分根本的な解決になってなかったと思うんだよね。なので暴風混乱が一番の勝ち筋と見たね。外さなきゃいいんですよ、外さなきゃ。外した試合をカットしちまえば問題ないですからね。威力でかすぎんだよこれというか耐久サンダーばっか使ってるとさ、あの耐久無振りのサンダー使った時の脆さがすげえ気になるわ。ダイマックスとかもねえしな。でもこれは僕のミスです、すまねえ。サンダー、ピクシー、ウィンディ、対戦よろしくお願いします。ガチグマくんがいますね。まあガチグマに対してもサンダーわりかしやれると思うが、
そう、耐久、物理耐久型だったらどうしようもなかったけど、今ならまあちょっと殴るぐらいはできるよね。まあそれでもカビゴンに逃げた方が無難でしょうけど、ピクシーでどうこうするには、いや言うてピクシー刺さってないっすかこれまた。ただサーフゴーが苦手オブ苦手なんだよな。あんこ持ちがあんまりいなさそう。何を言うとるだ、2匹覚えるが。でもなんかここまでピクシー全部刺さってるからもうなんとかなんじゃねっていうなんとかしてくれんじゃねこいつなら。初手行くか、もうもうなんかもういけそうな気がするから、もう今回ピクシー界でよろしくっす。ピンクの悪魔ってまさにこういうことよ。であとサンダーくんがね、物理耐久でいまいちこのシリーズでピリッとした活躍を見せてないので、思い切ってスカーフでオーガポンキラーを任せようとしたんですけど、なんかちょっと違うよな。難しいな、サンダーみたいなポケモンは。うせやろ、何やっても強いんちゃうんけってなんねんけどな。コスモ、あー意味ないっすつーかさ、もうマジでピクシーの前で積むのやめろ、思い出せ。つーか覚えて帰ってね。まあなんならその防御低下も意味をなさないわけですが、よいしょっと。でもこれなんなら一発早めに小突いておいた方がいいか。やっていこう。おお、これはお相手知りませんわこれなんか3試合連続でね、これ当たるのもなんか屈辱の極みだね。カジュアルマッチだったらまだしも、ランクバトルだぞ。ということは次も破るんじゃねえかな。言うてピクシーもそこまで過剰に宇宙感じなくてもなんとかできるから。調子に乗りやがってもうそんなもう無機すぎやろ、もう真ん中の玉しか残ってない。そう、第一段階で周りのトゲが消え、そして外側の殻が取れ、さらに内側も殻も取れ、もうただのゴースですよこれは。もうそんなゴース君にはお仕置きしてあげないとね、と言いたいですが、まだコスモチャンスです。お相手は気持ちよくなって、ほら最大の気持ちよさで殴ろうとしているので、交代してあんこするにしてもこのターンまでは大丈夫です。水？まあ珍しくはねえが、あ防御低下は地味に効くからやめてほしい。悲しいなあ、めんどくさいなもう。ですがさっきの試合を思い出しましょう。調子に乗るとろくなことがない。このパルシェンはここで消えていただきます。アシストパワー、シェルブレー。でも水テラスまで使ってこの火力ですから、なかなかに手厳しいよな。ほらよっと、わあさすがの特防っすよね。関東統一初回でパルシェンのグラフはお見せしましたが、まあご覧の通りの悲惨なありさまですからね。さっきまであれほど火力不足に感じていたピクシーの一撃で泡吹いて倒れそうな勢いですよ。でもさ、これコスモあんだけ積んだ割にはパルシェン結構火力出してくるなって。氷テラスならさらにですもんね。ギリギリオーボン出ねえや。 OK。 ちなみに今録画してる時間っていうのが深夜5時です深夜5時なので、まあ朝ですな。海外勢的な、あこれは、あでもこれはちょっと油断しちゃダメ。なぜなら、なぜならゴールドラッシュのデメリットが消えている。その辺油断して負けたことが何回かあるからな、天然で。もうそのうっかりだけは絶対にしねえ。さすがのピクシーもサーフ号クラスの火力で抜群受けるとシャレに。なんでなんで、それは初耳ですね。初耳つうか初めて見ましたね、ラスカのサーフ号まあカジュアルの民なのかな。まあシーズン始まったばかりだからな。さてさて、やたらめったら不意を突かれたが、
これサイコキネシス飛んでこないっすよね。まあフィッチなら大丈夫か。お、引っ込めた引っ込めた。何が出てくるのかな。おお、あかん、大丈夫か。でもさ、さっきのサーフ号を見ちまったらさ、あんこ持ってる武人じゃねえだろ、さすがに。これであんこ撃たれたら温度差で風邪ひくわ。アシパショック。でもダメ、効かない、もう遅い。アバよ、強い。ゲームセットですな。まあ何はともあれですよ、ピクシー君の天然は忘れられてるということが分かりましたね。はい、まあ勝てば勝つほど覚えてる人とマッチングするんでしょうけど、僕最近ポケモンやってないからまだまだ仮想なんですよ今、あのランクマの。はい、なんである程度シーズン終わりにかけて戦う際に改めてピクシーぶつけてみたいですね。ありがとうございました。まあ選出理由には適した活躍だったね。